そりゃないぜ。音が軽いよね。ブラジルサントス10月21日焙煎ヒーコ日波でした。ガスないんじゃないんじゃ。頼む。コーヒー一杯分だけでいいからさ。結構荒すぎんのかな。粗めでいいっていう噂だからさ、すっきりめに風の影響あんじゃん。ちょっとあれ必要かな、やっぱり。こいつボイなんないの。これでさ、火ついてる。火ついてないじゃん。ちょっと頼むよ。なくなったよ。マジ？
ギリいける？ギリいけるの？ギリいけるか。奇跡的にガスなくなるっていうね。奇跡的にガスな。ぬるそう。美味しいといいな。10時半か。よいしょ。でしょうか。はい、ぬるい、はい、ぬるいわ。最高ぬるいわ。ガス買わないと。チョコパイ三角チョコパイの季節、三角チョコパイ。大学から使ってんじゃん。すごいよね。どんだけ長かったんだよ。550円だったらいいな。使うよ。よいしょ。